行先でナイル川に訪れたあなた、ワニに襲撃され腕を噛まれてしまいました。この後あなたはどうなってしまうでしょうか。ワニに噛まれると強力な顎で骨折や組織の損傷が生じ、激しい痛みと出血が起こります。ワニはデスロールで獲物を回転させるため、さらに組織が引き裂かれ、四肢が切断されることもあります。またワニの口内の細菌によって感染症のリスクが高く、ショック状態になる可能性もあります。